吉崎14章、イスラエル人がカナンの地で相続地の割り当てをした地は次の通りである。その地を祭司エレアザルとヌンの子ヨシアとイスラエル人の部族の一族の頭たち、彼らに割り当て、主がモーセを通して命じた通りに旧部族と半部族とにくじで相続地を割り当てた。モーセはすでに2部族と半部族とにヨルダン川の向こう側で相続地を与えており、またレビ人には彼の中で相続地を与えなかったからであり、ヨセフの子孫がマナセとエフライムの2部族から2部族になっていたからである。彼らはレビ部族にはその住むための町々と彼の所有になる家畜のための放牧地を除いてはその地で割り当て地を与えなかった。イスラエル人は主がモーセに命じた通りに行ってその地を割り当てた。時にユダ族がゲルガルでヨシアのところに近づいてきて、そしてケナズ人エフネの子カレブがヨシアに行った。主がカデシュバリネアで私とあなたについて神の人モーセに話されたことをあなたはご存知のはずです。死のしもべモーセがこの地を偵察するために私をカデシュバルネアから使わせた時、私は40歳でした。その時私は自分の心の中にある通りを彼に報告しました。私と一緒に登っていた私の身内の者たちは民の心をくじいたのですか。私は私の神主に従い通しました。そこでその日モーセを誓って、あなたの足が踏み行く地は必ず永久にあなたとあなたの子孫の相続地となる。あなたが私の神主に従い通したからであると言いました。今ご覧の通り、主がこの言葉をモーセに告げられた時からこの方イスラエルがアラノを歩いた45年間、主は約束された通りに私を生き長いさせてくださいました。今や私は今日でもう85歳になります。しかしモーセが私を使わした日のように今も壮健です。私の今の力はあの時の力と同様、戦争にもまた日常の出入りにも耐えるのです。どうか今主があの日に約束されたこの産地を私に与えてください。あの日あなたが聞いたように、そこにはアナク人がおり、城壁のある大きな町々があったのです。主が私と共にいてくだされば、主の約束されたように私は彼らを追い払うことができましょう。それでヨシアはエフネの子カレブを祝福し、彼にヘブロンを相続地として与えた。それでヘブロンはケナズ人エフネの子カレブの相続地となった。今日もそうである。それは彼がイスラエルの神主に従い通したからである。ヘブロンの名は以前はキリアテアルバであった。アルバというのはアナク人の中の最も偉大な人物であった。そしてその地に戦争は止んだ。